ってますけど、神という概念に関してのところが非常にやっぱり違う。宇宙神学、この概念はないんですよ他に。まあ霊能者がもし喋ってても神様があって、どの神様のことを言ってるか。沖縄は先祖を神って言いますから。自然の神もいるのは知ってますよ。宇宙の神を神っていうかどうかは別にして、でも神という概念に近いもので、宇宙のなんだかんだっていうのは宗教もありますからね。でここが差別、区域が分かんないですよみんな。でもそこがないと、あの神ってね、なんでこんな説明してるかというと、自分を知るためにこの神の概念が大事なので、その神の力で守られるってことがあった上で日本国が認められたんです。歴史上の爺さん、その海の神を動かしたのは実は宗像三女神なんで、日本は戦争で負けるまで個人主義という概念はなかったので、負けてから入って文化なので、村社会だから、もともいろんな人々がこう逃げてきた人がたくさんいて、この人を束ねて日本国を作ってるんで、その象徴して天皇が立ったけど、もともと全部血筋が違う人だ。多分日本に生まれる前は他の国にたくさん生まれてますよ皆さんも。だからその結果としてやっと日本に生まれられたのは、その魂のレベルじゃないと無理なんですよ。お母さんの体のコピー、肉体のコピーイコール細胞に入っている記憶もコピーされるんですよ。だから全部実は先祖の思いの集合体が今の自分なんで、でも思い出すためのきっかけ、これを設定してるの。大体きっかけはね、衝撃的なことが多いですね。地球は宇宙の希望の方してなので、そのサービスが入って記憶を忘れる。上との学びと横との学びしかないですよ。こことここだけ、この2つの学びきったら全部一緒なんです。この子供が親を見下してるこの意思ってすごい悲しいものがあって、でもこれも役目でしょ。必ず決まってるんですよ。逆になる学びをさせられるようになってる。だから早く学べばいいのに、なぜこんなにたくさん宗教があるのに人間は救われないんですか。ものすごい時間をかけて地球に存続してるはずなのに、なぜですかって文句言ったら、宗教を私が作ったんではありません。人間が作ったの。そりゃそうでございますっていう。人間の意図だった。人間の意図だったって思います。はいはい。アマテラス。ドダダダダダダダ鳴らされていったっていう。全部ひっくり返す。オセロのようにパタンパタンパタン。だからどうしてもそこに反発した強いところがいくつかあるけど、例えば熊野大社は、はい、一番わかりやすいのはやっぱり自然神なんですよ、うん、僕たちは人間は自然がなかったら生きていけないんだから、自然に対して畏敬の念を持って感謝するのは当然でしょ。それと先祖神に感謝するのは当然だよね。この2つを僕は中心にしてる。先祖神と自然神だけですね。まあその上に宇宙神もあるけど、分かんなくてもあるよって、でこれをきちっと理解させたくて、学問にしたくてスピリチュアル大学を作って、目的は皆さんがするべきことをするためですよ、うん、そのためにこう偏ってもこう偏ってもいいけど、まあ、ボツボツこの真ん中に来る時期ですよっていうのは今2019年からで、魂は自分にしかないもの、神ってはみんなのもの、魂だけは嘘つけない自分の魂だから。現実もそうじゃないですか。人に、まあ、上司にバーッ言われて、人にバーッて言われて、まあ、仕事どんどん溜まってきて、若いだけは今できないんだよって言ったらダメで、ちょっと待ってやりたいんですけど今これとこれ終わんないとできないですからって、で言ったらそうかそうかってなるでしょ。一番ポイントは相手の気持ちになって言うことなんです。もしこれができたらすごいと思うけど、神様を足元に置けたらすごいこれはね、感覚相当難しいですけど
こうするともうね、一切逃げ場なくなるので、自分が絶対やんなきゃいけなくなるんですよ。この前もホストマグナを信じてみんなやったけど、一瞬で言われたからね、あのみんなこう立っててこうやって真剣に祈ってたんだけど、それが皆さんの心ですかって言われたんで、うわ、やばいと思って、まあ、全員土下座でしたけど、で心を潰すんですよ、土下座って頭をすりつけるまでやると、そこまでやった時に自分がなくなるんですよ。土下座ってやったことある？自分の思考パターンじゃない、違う思考パターンに洗脳する法則なので、だからカセット聞いてずっと見てると洗脳されるんですよ。だから成功できる、成功できるって、でも成功当然っていう脳になっていくわけで、それでものを考えると違うんですよ。本当にやったらなるんですよ。成功するってことを紙に書いて貼り出しなさいと、それも何月何日これが実現すると。俺もやったんですよ。ベタベタ書いて家中トイレから寝てる上からもうね、すごいやる気で買ったんです、何十枚も。で1週間持たなかったね。だってね、普通にもう疲れて寝て朝起きた途端にお前は成功するって書いてある。いや、そんな記録になれない、ね、もうねギャップが辛くてまだ全然成功の気配もない時に無理無理と、もうすぐ剥がしちゃう。だからそのテンションで居続けることが前提なんですよ。すごい強制だったの、実はこれもこれもポイントだと言ったんだよ。これが分かりますかって言ってるんで、これが説明できたら分かってることなんだよ。だって突然今神になったんだよ。自分の中の本音、神の言葉をポンと吐いたんですよ、何の努力もなしに。幼稚園の子に言ったら即答だって。神様いる、いつも一緒、クニコして、皆さんも会ったはずだよ。いつから分離したの？もともと僕らは神の一部だから会うんで絶対。ただそれを使えばいつでもアクセスできるんですよ。本当は方法じゃないんですよ、この意識だけなんだ。以外の方法、いろんな引き寄せの法則も含めて、まあ惜しいなと思うのは、この 99.99 に上げる方法はたくさん出ましたが、やっぱりこの最後は伝えられないんですよね。だからここ教えないんですよ。これ教えたらみんな神になっちゃうでしょ。そしたら依存の呪縛が解けるので、だからここで全て、ここが全てのつながりで使い方なんですよ。それを認識するだけ。人でも物でも空間でも植物でも神でも、ここにアクセスするイコール自分とつながると。何が大事かが分かってない。まず自分なんで、全部の法則は自分が信じる。じゃあ最後打足で言ったけど、自分が 100% 信じる人になったとしましょう。もう今分かったとしました。すぐ起きることは何だと思いますか？ 100% になりましたって言った瞬間に、すぐ起きることがあるんです。分かった瞬間に、100になった途端に。実はこれが令和のスタート、2019年なんで、はっきり分かれますから。申し訳ないけど、こっちガンガン増えてくんで、自立した人、自立できなくて依存心の強い人どんどん落ちてきますけど、まあその職業はなくならないですよ。でもこのどんどん行く人が増えるんですよ、自立者が。男も女も年齢も関係なしに。だからどんどん気づいて、どんどん実現させていって、幸せの価値観も多種多様になってくるだろうし。でもそれが日本という国家で僕は守ってほしいことがあるのでお願いしてるけど、全部キーワードはここなんです。何も分かってない最初の30分前で突然神になったんです。そのマジックもはめてるんですよ、なるってこと。でも分かんないと戻っちゃうんですよ、人間って。理解すると戻らないんですよ。はい、じゃあ今日終わります。ありがとうございます。ありがとうございました。